今年に入ってから、空自の次期戦闘機とされる F2 戦闘機のエンジン開発が加速しているというニュースが入ってきました。日本の IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社の共同開発が進み、お互いの優れたパーツを組み合わせた最強のエンジンが、今年中にも生まれる見込みと言われています。今回は、この X2 新進の実験結果と、XF9 エンジンについて見ていきたいと思います。新進の実証実験で、こちらも、最強のステルス戦闘機が生まれると、期待が高まっているとか。どんな機体になるのか楽しみですが、それまでは、現在の F35 や F2、F15 戦闘機に頑張って働いてもらいましょうね。空自の現行使用機 F2 戦闘機の代替となる次期戦闘機開発ですが、最新の進捗は伝わってこないようです。次期戦闘機開発といえば、ここ1年では、2020年12月、三菱重工業社が開発の指揮業となって、配下としてエンジンを IHI 社、機体をスバル社、電子機器類を三菱電機社、富士通社、NEC 社などの国産各企業が担当する体制で行うものと見込まれてきました。ただし、次世代戦闘機が分類される種類、いわゆる第6世代戦闘機は言うまでもなく、現時点で最新鋭である F-35 ライトニング2等の第5世代戦闘機を単独で開発した経験のない日本は、戦闘機技術の支援先として、アメリカのロッキード・マーチン社を挙げていました。この時点では、F-22 ラプターや F-35 ライトニング2など最新鋭機を有する、ロッキード・マーチン社が、日本の技術支援先候補に選ばれるのは半ば必然という流れでした。ただし、全く不安がなかったわけではありません。次世代戦闘機開発について、日本が、自国主導の開発方針をはっきりと打ち出すまでは、F-15 イーグルや F-35 ライトニング2などと同様、海外製戦闘機を検討したこともあったのです。その中には、当然、ロッキード・マーチン社も含まれていました。このロッキード・マーチン社は、日本の次期戦闘機計画に対して、自社の持つ第5世代戦闘機 F-22 ラプターと F-35 ライトニング2をミックスさせたような機体を提示したと見られていました。一時は、この案が有力だったという見方もされていたようです。しかし、結局、ロッキード・マーチン社のこの提案は採用されませんでした。理由は、日本側が自国主導の開発方針を絶対譲れない条件として主張した結果と受け取られています。ロッキード・マーチン社には、あくまでも技術支援を仰ぐものとされてきました。つまり、日本は、独自で、戦闘機開発を行うから、技術だけ協力してね、ということに収まったというわけです。とはいえ、日本側とロッキード・マーチン社との技術支援に関する件も、遠からず正式契約を結ぶものと見られていたのに、2021年11月末時点では確定したという情報もありません。あくまでも選定段階に止まったという中途半端な形が続いているのです。やっぱり、ロッキード社は技術だけではなく機体製造などもしたいのでしょうね。こういった中、次世代戦闘機のコアとなるエンジン部分を担当する IHI 社は、すでにそれ用のプロトタイプのエンジン XF91 を1機、2016年、平成28年、6月末、防衛装備庁に納入済みですから、このエンジンの量産化は確実と見られてきました。IHI 社は、防衛装備庁と段階的に、次世代戦闘機用エンジンの開発を進めています。まず、2010年から2015年にかけて、主要な成り要素の研究として、エンジンの中核を構成する、
重要部分高温化に耐うる燃焼機や高圧タービン開発に着手しました。次に着手したのがファン周りや低圧タービンの研究です。これは蒸気の開発と部分的には同時並行する形で2013年から2017年にかけ行われました。エンジンの中核部分に加え、次世代戦闘機用のエンジンの基礎となる開発が進められていったのです。 IHI 社は2015年から2019年に最終段階として今までに得た研究結果をもとにプロトタイプのエンジン XF91 を組み上げました。そして前述の通り、成果物として1機のエンジンを2018年6月に防衛装備庁に納入したのです。納入されたプロトタイプエンジン XF91 を使用して実際の性能を確認するテストが防衛装備庁と IHI 社の共同で2020年7月にかけて実施されました。その過程でこのエンジンが世界的レベルに照らしても高水準と報じられたのです。 XF91 のデータを紹介します。全長約 4.8M、 入り口直径約 1M ですから、現行の F-15 イーグル戦闘機に搭載されているプラット&ホイットニー社製の F100 エンジンとほぼ同サイズということです。大型の双発戦闘機用ということでしょう。防衛装備庁と IHI 社が行った XF91 の性能テストでは、アフターバーナー作動時に最大推力15トンに達し、未作動時でも11トン以上となりました。この数値は F-22 ラプターに搭載されているプラット&ホイットニー社製 F-119 エンジンに匹敵するものになったのです。 XF-91 の凄さはこれだけではありません。高い推力を発揮できること、燃焼機の入り口付近の温度は1800°C の高温になりますが、そのパーツの素材や加工技術、耐久性はプロトタイプでありながら高水準にあることを示しました。このような XF91 エンジンの性能やスペックを考えた場合、量産化して次期戦闘機に搭載できるという期待の声が大きく、若干一人歩きした感じもありましたが、当事者である IHI 社からは、これはあくまでもプロトタイプだからという冷静な声も聞こえてきます。コンプレッサーや燃焼機、それらの素材や加工技術など、中心となる要素の技術的面では到達目標値が見えているとしながらも、量産化に際してはクオリティやスケジューリングなど管理面の課題が指摘されていました。とはいえ F2 戦闘機開発が行われた時点では、日本はエンジンを国産化できる技術力を持っていなかったので、アメリカの F-16 ファイティングファルコンを土台として、いわば改造に近い戦闘機開発を強いられたという経緯がありました。これに加えて、アメリカから一部をブラックボックス化された機体として開発された F には、その後の仕様変更等についても、日本独自の自由度が低かったので、決して満足のいくものではなかったようです。ブラックボックス化されているのだから、何かあっても日本では対応できない。こともあるわけですよね。この苦い経験があるからでしょう。 IHI 社の XF91 開発に寄せられる期待値も高く、日本の航空業界悲願ともいえる戦闘機の自主開発実現に対しては、今後の防衛装備の方向性を占う上からも非常に高い関心が寄せられている状態なのです。ただし、2021年6月にロンドンで開催された G7 のタイミングで、日本とイギリスの間でトップ会談があり、両国共同で
戦闘機エンジン開発が行われるらしいと報じられました。具体的には、イギリスが主導して、実施中の第6世代戦闘機テンペスト計画で、エンジン部分を担当しているロールス・ロイス社が、日本の次期戦闘機のエンジン開発にも参画してくるのではないかという予想報道です。こうした内容は、大新聞等にも報じられていて、日本、イギリスが、共同で戦闘機エンジンを開発し、双方のテンペスト、次期戦闘機に搭載することによってし、単独開発よりも量産化して、開発経費低減を目指すと言われます。将来的には、この開発されたエンジンは、イギリスがテンペスト海外輸出を行う場合には、日本も、その恩恵に預かれる可能性があるとほのめかしているようですが、気に早い話ですよね。現時点では、アメリカのロッキード・マーチン社の技術支援の契約も締結されていません。ここに、新たに、イギリスのロールス・ロイス社も入ってくるとなったら、次期戦闘機開発の日本の自由度への影響が懸念されるという意見があります。この2021年11月、イタリア空軍高官である、ゴレッティ参謀長は、ドイツとフランスが主導する第6世代戦闘機 FCAS 計画と、イギリス主導のテンペスト計画の統合を提唱していますから、その行方にも注目が集まっているようです。仮に、この提言が実現する事態になったら、かつてのヨーロッパ諸国のユーロファイター台風戦闘機以上の採用国数となりますし、機体生産数も、非常に多くなる可能性が大です。そういった点からも、このニュースの続報には留意していく必要があるでしょう。